皆さん、おつもる、もるでーす。はい、前回なんですけど、桜坂のあの、オンラインミーグリの申し込みのやり方の解説をさせていただいたんですけど、実際に当選後から支払いまでのやり方について、今日は話していきたいと思います。最後までご覧ください。では、今回は、ミーグリの締め切りが5月16日の14時までだったんですね。当落の発表が夕方18時ぐらいだったと思います。なので、それくらいにメールがその日のうちに、14時に締め切りで、その日の夕方には、当落のメールが来たっていう感じなんですけども、メールでお知らせが届きました。フォーチューンミュージックから、当選結果のお知らせというメールが来ます、その後。で、それを開いていただいて、応募いただきました。オンラインミート&グリートにつきまして、抽選結果をご連絡いたします。抽選の結果、ご当選されました。はい、私は当選されました。その下に、応募内容はログイン後のマイページにてご確認いただけますっていうメッセージがあって、下にリンクがあるので、ここのリンクをタップします。そうすると、フォーチューンミュージックのサイトに飛びます。ログイン、新規登録っていうボタンがあるので、ここを押して、で、ログイン画面になるので、ここのところにメールアドレスとパスワードを入れてください。で、入力します。で、入力できたらログインをタップします。そうすると、またようこそ何々様っていう表示が出てくるんですけど、下のマイページっていうところをタップします。そうすると、いろいろあるんですけど、マイページの一番上のところの項目、抽選申し込み履歴っていうところを押します。そのまま支払いの手続きに、ダイレクトに行く場合は、その下のお支払い方法の未登録一覧っていうところをタップしても進むんですけど、とりあえず何が当選したのか、全部当選したのか、それとも一部当選したのかっていうのを確認するために、抽選申し込み履歴っていうところの一番上をタップします。そうすると、抽選申し込み履歴っていうのが出てきて、今回のオンラインミート&グリート。私は抽選結果、一番下のところに、一部当選となってます。ってことは何かが外れたんですね。全部は当たりませんでした。残念ながら。それで、一番上の緑になってるところ、この応募番号っていうところをタップします。そうすると、お申し込み内容、商品、詳細っていう欄が出てきて、ここを確認すると、応募数何個に対して当選数何個っていうのが書かれています。で、私の場合は、松田里奈ちゃん3枚応募して、松井ちゃんは3個当選してます。あ、これは全部当たったんだなってこと。糸葉ちゃんも3枚応募したんですけど、当選数が2個となってるので、あ、1枚外れたんだなっていうことになります。なので結果私は、松井ちゃん3枚と糸葉ちゃん2枚。の合計5枚が今回当たったということになります。ここでどれだけ当たったかをみんな確認しましょう。そのまま下にね、スクロールしていくと、抽選申し込み詳細っていうところが出てきます。抽選状況、一部当選っていうところが書いてあるので、その下の緑の文字のところ、お支払い方法の未登録一覧っていうところを押します。そうすると、お支払い方法の未登録一覧、各イベントの支払い方法を選択、締め切り日時までに手続きを行ってくださいと書いてあります。届いたメールにも書いてあるんですけど、締め切り日時が支払いの。今回、当落の結果が5月16日に届いたんですけど、今回の締め切りが5月18日までっていう締め切りの日時の指定がありますので、皆さんその指定の日時を過ぎないように、注意してください。それがまず大事です。あ、当選したんだっていうメールを見て安心してそのままにしないでください。本当に支払い登録をしないと全部キャンセルになってしまうので、必ず当落のメールが来たらすぐ今私が言ったような手順でお支払い手続きに進んでください。このところに合計金額とか支払い日時とか書いてあるんですけど、この真ん中のところにピンクの枠で支払うっていう書いてあるところがあります。ここをタップします。そうすると支払い方法、配送先指定っていうページが出てきます。で、下にスクロールしていってもらうとお支払い方法を選択できます。コンビニ、ATM、ネットバンキング、
カード、クレジット払いなどあるので、自分がしたい支払い方法をここで選択します。私はクレジット払いで、もうカードもね、登録してあるので、この指定のクレジット払いのところを、登録済みのカードを選択します。こっち。で、カードまだ登録してないよとか、別の登録してないカードで支払いたいよっていう場合は、下の新しいカード情報を入力するっていうところがあるので、そこに入れていってください。最後に、画像認証っていうところがあるので、この画像認証をやって、私はロボットではありませんっていうところにチェックがついたら、また下にスクロールします。お届け先です、次。で、自分が登録してる届け先で私はいいので、そこをポチッとしますが、登録してない住所にまた届けてほしいなっていう方は、上記以外の届け先っていうところをタップして全部入れていってください。で、またスクロールしていくと、お申し込み内容っていうのが出てきます。その下に、最終内容確認画面へというボタンがあるので、そこをタップします。そうすると、最終内容確認、以下の内容をご確認の上、お申し込みくださいと案内が来ますので、またそこを下スクロールしてて全部確認します内容。これでいいなって思ったら、上記の内容でご注文を確定するっていうところをタップします。そうすると、注文確定、お申し込みありがとうございましたというページが出るので、私の場合は一応このご注文番号っていうののこの画面をスクショしときます。で、これで、支払いの手続きも完了です。この画面までいけたら OK です。という感じです。わかりましたかね？申し込んで、当落メールが来てからお支払い方法を選択するところまでの流れは以上になります。またこれも参考にしていただけたらと思います。これで、もう何もすることないです。とりあえず、見繰りの日が来る前、とりあえずすることはないんですが、CD なんですけど、だいたい、その発売日だったと思います。CD の発売日の前の日とか発売日の日に、郵送で送られてきますので、そこはご安心ください。で、このオンラインミーグリ自体は、またそのミーグリの日が来るまでは特にすることはないです。何かを操作するってことはないです。まあまた、これはなんかもっと別の動画で出した方が、あれかなとは思うんですけど、ミーグリまでに必要な内容、例えば iPad がいいのかスマホがいいのかとかね、ミーグリまでに準備しておき、おいた方がいいことっていうのは、まあまた後々動画でそれも出せればいいのかなとは思ってるんですが、とりあえずもうミーグリの日が来るまで何もすることはありません。 OK です。支払いの登録が済めば OK です。それでは動画見ていただいて本当にありがとうございました。ちょっとでもいいなと思っていただけましたら、高評価とチャンネル登録、コメントをお待ちしております。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。